こんにちは、川野ゆうまです。今日はコーヒートニックを作っていきたいと思います。コーヒートニック、皆さんご存知でしょうか。トニックウォーターとコーヒー合わせたドリンクなんですけども、もともとはエスプレッソトニックという形で、スウェーデンかな、北欧が発祥のコーヒードリンクで、で、まあ、エスプレッソって言ったらエスプレッソマシンで落とす8倍から9倍、ドリップの8倍から9倍ぐらいの濃さのドリンクなんですけども、そのエスプレッソをトニックウォーターにかけて出すというような飲み物で、美味しいじゃんということで、いろんなお店に広がって、今では日本でもいろんなコーヒースタンドでエスプレッソトニックという形で出している飲み物なんですけども、トニックウォーターに甘さだったり柑橘の香りだったりっていうのが入っているので、まあ、そこにコーヒーが加わるって結構爽やかで新しい美味しさのコーヒードリンクで、僕はすごい好きなので、まあ、これをエスプレッソはね、さすがにお家だと用意できないと思うので、ドリップで作れるコーヒートニックのレシピを今日はご紹介していきたいと思います。そしたら早速作っていきたいと思います。はい、で用意するものとしてはドリップのセットですね。重さを測るスケールとサーバーとドリッパー、あとはドリップ用のペーパーフィルターですね。で、あと今回はトニックウォーターを使います、今日はフィーバーツリーという、まあ、トニックウォーターの中で一番美味しい、トニックウォーターを使うんですけども、どんなトニックウォーターでもいいと思います。カナダドライとかシュウェップスでもいいと思います。僕は、まあ、柑橘感があるシュウェップスも個人的には好きです。とコーヒーの粉 20g 使いたいと思います。かなり細かめに引いてます。こんな感じでアイスコーヒーを入れるよりも一段階細かめ、まあ、ホットのドリップよりもアイスコーヒーの方が細かい引き目でやるんですけども、それよりも細かめ、まあ、お家のグラインダーだったら一番細かい引き目でもいいかもしれないですね、まあ、その細かめに、なるべく細かめに引いた粉を 20g 使っていきたいと思います。そしたらまず最初にドリップをするとこから始めます。サーバーに氷を一つぐらい入れます。そしてドリッパーを乗っけて紙のフィルターをセットします。そこに粉を 20g セットして平らにならします。今日はエチオピアのコーヒーを使っていきます。で、お湯を用意して1分半で 100g のお湯を注いでいきます。で、100g って結構少ないので、まあケトルの半分以下ちょっとぐらいで済むと思います。で、100g 以上のお湯を用意して、まず粉全体を濡らしてドリップと、で、ぐるぐる回して蒸らしの時に粉全体にお湯が行き渡るようにします。で、30秒待ちます。この辺の流れは、アイスコーヒーの入れ方と一緒ですね。アイスコーヒーの入れ方も動画は別で作っているので、よかったら見てみてください。アイスコーヒーの場合は 20g の粉に対して 150 のお湯を注いでいきます。今日は100しか注がない濃いめのレシピです。で、30秒経ったらもう一回注いでいくと。で、このグラム数のところを見ながらドリップしていくんですけども、まあ僕たち普段ホットのドリップでもアイスコーヒーのドリップでもコーヒーを入れるときは時間と重さを見ながら、ドリップするのが一般的なんですけども、まあ、この時間が味の出具合ですね。時間かけるほど味がしっかり出てくると。で、この重さは濃さの比率っていう感じで、今回100しか注がないっていうのは 20g の5倍のお湯ですよね。5倍のお湯しか注がないとかなり濃いめのレシピになります。濃いコーヒーとトニックウォーターを割って、作っていきます。ちょっと薄めだと、あとアイスコーヒーぐらいの普通の濃さだと、やっぱりコーヒー感がトニックウォーターに負けちゃうので、しっかり味がトニックウォーターと混ざるために100しか注がない。なので結構ちびちびゆっくり待ちながら、合計1分30秒で 100g ちょうどなるように注いでいきます。そしたら落ちきるまで待ちます。落ちきったらドリッパーをどけて、中の濃いコーヒーが氷で溶けていくような感じで混ぜます。そしたらトニックウォーターを 100g 注ぎます。そしてここに先ほどの入れた濃いコーヒーを注いでいけば完成です。そしたら混ぜて、めちゃくちゃうまい。
この柑橘の爽やかな香りとハーブっぽいような華やかな香りとあとコーヒー感、トニック 100g に今の濃いコーヒーを合わせるだけで気軽に落ちても作れると思いますので、ぜひ試してみてください。うん、でここにね、まあトニックなんでジンを入れても美味しいと思います。まあコーヒージントニックという形でジンをちょっぴり入れて、間違いない美味しさなんで、ぜひお家でも試してみてください。そんなわけで今日は、コーヒートニックの作り方をご紹介しました。まあ、他にもあのこんなレシピ紹介してほしいとか、こんな話してほしいとか、ある動画のリクエストがあればお待ちしておりますので、ぜひコメント欄でぜひ感想でもリクエストでも書いていただけると嬉しいです。そんなわけで、美味しいコーヒーを飲んで楽しんでいきましょう。